はようございます。雨ですね。雨音って起きました。晴れ女なんですけどね、なんかおかしいなって。すごい降ってますね。これから、ね、もうちょっと準備は整ったので朝ごはんを食べようと思います。本日のブレイクファーストを紹介します。使うものだけ取ってお皿に乗せたらもうこういうプレートなんじゃないかって感じになっちゃったんですけど、これをサンドイッチにします。クロワッサンサンド、じゃーん。あと卵を目玉焼き焼きたいと思います。これ最近ゲットしたスキレット、ギターのこんなのあるんですね。こんな朝ごはんにしたいと思います。あ、殻入っちゃってる。新品のスキレットだからこっちで。いただきまーす。まずはこのクロワッサンサンドイッチから。レタスとクリームチーズと生ハムと大好きなマヨネーズも入れました。うまっ。このまま食べます。なんかスケートが新品だから油を吸ってなくてすごいくっついちゃった。いいですね。すごい半熟トロトロです。うん、ほんと塩と胡椒だけで超おいしい。この中に入れようか。やばくない？この断面めっちゃ美味しそう。いただきます。グレードアップ、うまっ。すごい思い出残ってる雨の日のライブがあって、静岡県のスマゴイってところでやったんですけど、その時雷がすごくてでやばいって感じだったんですけど、私の ライブが15分ぐらいで、でも私のライブをやったらもう一旦中止になっちゃったんですよ。でみんな地面にこうしゃがんでくださいみたいな感じになって、結構怖かったんですけど、何もなかったんですけど、結局後から再開してライブ見れたんですけど、私の時が多分一番激しくて雨が雷も奥でゴロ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 鳴ってて、私のそのステージには屋根があったんですけど、なんかみんなさ屋根もないし傘もさしちゃダメなんですよ、フェスって。後ろの人も見えなくなるから、だからもうべちゃべちゃに濡れてるみんなを見てたら、なんかもう自分だけ屋根があることがなんかすごい嫌になってみんなって言ってブワーってステージの一番ヘリのとこまで出て歌って、なんかそれがなんかそこでなんかみんなと心が一つになれた感じがすごいあったんですよね。それすごい思い出に残ってます、みんなで晴れを共有するのもいいですけど、みんなで雨を共有するとまたなんか別の絆が生まれるんですよね。下がり始まっちゃった。バイクが来たのかなと思った。美味しい。これもう一個食べれる。うまっ。やっぱ静けさは私じゃないのかもしれない。やっぱり私の持ってるものじゃないのかも、静けさって静けさの星のもと生まれてないんですよ。ごちそうさまでした。チャンネル